広く浅いチャンネル、お疲れ様です。広く浅いチャンネルです。今回もですね、日産デイズのドレスアップをね、ちょこっとやっていきたいと思います。今日ね、取り付けるアイテムはこちらになります。バルって言うんですかね、これ BAL のエアーバルブキャップです。カラーはね、ブルーになっております。エアバルブキャップはホイールというか、もタイヤか、タイヤのですね、空気を入れるところのキャップですね。この部分ちょっと見えますかね。このキャップの部分を、まあ、標準でついているね、樹脂の黒いものから、メッキが効いた、まあ、カラーが派手なねタイプに交換していきたいなと思います。ちょっと裏面見ていきましょう。あ、個数はね4個入ってますね。まあ4輪なんで当たり前ですけど、商品名はね、エアバルブキャップになりますね。カラーは今回私はね、先日ホイールの方も交換したんですけど、まあ、差し色で今回もねブルーを選んでみました。で、大橋産業っていうところが作っているようですね。で、メイドイン台湾になります。まあ、あんなことはどうでもいいですけど、じゃあ早速こちらの方開封していきたいと思います。はい、開封してみました。中身こんな感じですね。4つ入ってまして、ブルーのこれアルマイト加工っていうんですかね、ちょっとあまりその辺詳しくないんでよくわかんないんですけど、こうバルブのキャップのところがね、メタリックブルー、綺麗な青で、しっかりなんかね、内側まで青いですよね。自分のホイールにブルーの差し入れが入っているので、こちらとね結構マッチングがいいかなと思って選んでみました。それではね、これも簡単なんで、単純に今ついているバルブをですね外して、これ付け替えるだけですね。こうねじ込むだけ、めちゃめちゃ簡単で、価格の方もねすごい安いですし、まあね、ちょっとこのちっちゃいアイテムなんで、車乗ってるオーナーしかねわかんない完全自己満足アイテムですけど、まあドレスアップはね自己満足の世界なんで、こんなねちょっとしたアイテムでもすごい幸せな気分になれるんで、おすすめになります。それではね、楽しんでつけていきたいと思います。それでは車のところに移動していきましょう。はい、外移動してきました。早速ね、車のホイールの方を映してるんですけど、こちらですね、こちらのバルブのキャップ、これ純正の黒い樹脂のやつですね。これを外して、こちらのブルーのタイプにね交換していきたいと思います。それでは早速やってみましょう。反時計回りにこう回していくだけで外れますんで、はい、もう簡単にね外すことができました。はい、そして、先ほど開封したこのブルーのキャップをですね、代わりにつけていきます。これね、時計回りにねじ込むだけです。クイクイッとね、お、はい、こんなもんでいいでしょう。もうね、装着完了しちゃいました。あっという間ですね。どうですかね、この内側のブルーのところがあるので、私のホイールは外マッチングして青でいいかなと、ちょうど良かったかなと思います。めっちゃかっこいいですね。まあこれでもね、乗ってる人しか、まあ、つけた本人しかね気づかないんですけど、気分はいいですね。すごい楽しい気持ちにさせてくれるアイテムですね。あ、こちら Amazon で500円ぐらいだったと思いますので、一応リンク先の方を概要欄に貼っときますので、もしよろしければ買ってみてください。色はね、他にも赤とかゴールドとかブラックとか、あとメッキのタイプもあったと思いますんで、お好きな色を選んだらいいかなと思います。少しね引いた絵も、撮っていきたいと思います。はい、引きで見るとこんな感じですね。だいぶちっちゃいんで、離れれば離れるほど存在が分かりにくいんですが、それでもね楽しいアイテムになりますんでね、ぜひ取り付けを、皆さんもいかがでしょう。ちょっと寄ったらこんな感じですね。青がとっても綺麗ですね。初めての車のドレスアップにもすごいお手軽ですし、安いのでめちゃめちゃおすすめになります。いかがですかね。めちゃ簡単だったんですけど、本日の動画は以上になります。こんなちょっとしたアイテムでもね、結構楽しい気分にさせてくれるので、皆さんもね一緒にドレスアップ楽しんでいきましょう。それではね、本日の動画は以上になります。もしよろしければチャンネル登録いただけますとありがたいです。引き続きドレスアップの方も頑張っていきますので、チャンネル登録してお待ちいただけますと幸いです。それではまたの機会にお会いしましょう。さようなら。